なんか皆さんあんまり手ぬぐいに持ってない。手ぬぐい、手ぬぐい、手ぬぐいの発音。石丸さん効果は日本の政治を動かしています。明らかに自民党の総裁選も受けのいい言葉だけではなくなってきていると思います。多少なりとも政治が面白くなってきます。へえ。あ、皆さん結構総裁選見てらっしゃったんですね。小林さんと石丸さんは何か同じ匂いがします。コバホークか。小林さん今回は残念だっけ、残念って言うのかな、でしたけども、コバホークとなんだっけな、マルストーン。マルストーンはかっこよくないぞ。ちょっと弱そうだし。新次郎さんの地元です。彼は選挙の時1回くらいしか地元で演説しません。ほとんど応援演説で全国回っています。ああ、そうか、新次郎さんぐらいになると自分の選挙ではないんですね。衆院選というのは他の人のサポートがメインなんだ。すごいな。国の代表として国政選挙に出ているからということ。地元の代表ではなく、まあ地元の代表ではなく国の代表っていうのはその通りなんですけど、でも投票してもらうのは地元じゃないですか。地元で演説をあんまりしない理由にはならん気がしますけどね。なるほど。彼にガチで勝ちに行くとしたら勝てそうな要因はどういった点でしょうか。いや、ガチで勝ちに行こうと思ったらめちゃくちゃ大変だと思うんですよ。それこそ公開討論会に必ず引っ張り出すとかね。いや、実際に今回の総裁選でも新庄さん討論会がちょっと、ネガティブに作用したのかなという話がちらほら出てたので、まあそういうところをうまく使っていくのがもしかしたら戦略なんじゃないですかね。はい。あ、T シャツは見せましたよね。東京島 T シャツと牛乳せんべいは買ってなくて、あ、ビア、ビール T シャツ。で、もう一個買ったのは、1日目の晩ご飯を食べに行ったところのお店の T シャツは、2日目で着てます、早速。前日買った T シャツを着て、2日目はロケに回ってるんで、その中の映像にしっかり出てきます。また見て。手拭いは普通に、はい、実用的なんで買いました。皆さん、手拭いってあんまり使わないですか？昔の日本人で偉いなって、よく思うんです。手拭いが1枚あると、何でもできるっていう。なんだろうな。風呂入れるし、なんかこう包んだりできるし、縛ったりとか。めっちゃ便利ですよ。なので、手拭い、1枚は持っといた方がいいかな。マイ手拭いは。タオルじゃダメなんですよ。タオルは乾かないじゃないですか。なかなか。速乾性能もあるけど、それでも脱水して、乾燥機かけて30分とかじゃないですか。普通に干したら何時間もかかりますよね。手拭いのいいところは、すぐ乾くし、なんなら、それこそ、あれ、一枚、風呂に持って入るじゃないですか。で、体もね、こう、洗えるし、で、こう、湯水で、ギュッと絞ったら、それで、体拭けば、もう、なんだろう、服着れる状態まで、水気取れますから。はい。なので、手拭いが一枚あると、非常に生活が便利になるっていう、そんな話でした。なんか、皆さんあんまり手拭い持ってないのか。手拭い？手拭い？手拭いの発音？え？手拭いじゃない。手拭い。ん？手拭い。手拭い。合ってます。イントネーション。手拭い。手拭い。どこであげんだ？手拭い。手拭い。ん？手拭い。手拭い。これ多分、地域によって結構あるんじゃないかな。手袋。手袋。いや、手袋は手袋でしょ。手袋。そう、関西弁だな。手拭い。手拭い。まあいいや、わかんねえ。標準語の発音がどれかわからん。ピアノって言ってみてください。ピアノ。ん？ピアノ？日本語はピアノですよね。関西弁を僕はちょっと混じってるので、自分でも混乱してるところあります。関西弁って英語の発音にちょっと似てんですよね。ピアノもだし、あとね、バナナ。バナナ。今のは何発音？英語と一緒なんですよね。バナナは。はい。リンゴ。リンゴ。マクド。マクド。いや、そもそもマクドって言わないですから、東京。マックでしょ。最近の仕事の振り返りを少ししておきますと、10月に、確か、4 Japan が全4本でリリースされます。
古舘伊知郎さんが MC で出てらっしゃるやつで、メディアというテーマで、経営者の方々と、あだこだと、議論をしたという番組です。あれ結局、なんか、フォージャパンのスタッフの方が、コメント欄オープンにしますみたいな、どっかで書いてくださったんですけど、オープンなったかな？まだなってない。してほしいな。コメントオフだな、まだ。きっと、10月分からオンにしてくださるでしょう。きっと。兵庫県知事に皆さん大変なご関心をお持ちでいらっしゃる。そうでもない。ちょっとメディアの報道も、沈静化というほどじゃないですけど、少し落ち着いてきましたか？まあ、不信任出して、出直しをするということなので、それを見守る局面に入ったんでしょうか。まあ、でも、メディアの良くないところが出てたなという感想を持ちました。そうそう、兵庫県の話なので、あんまり外野があだこうだって言わなくていいのかなという気はしますね。なんか美容師の方ってすごい美容師そのものがコミュ力高いじゃないですか。いろんな話ができるし、いろんな話をされるし。なので、なんかそういう人たちを見てると、なんだろうな、誰かと話ができないとかってあんまりないんじゃないかなっていう気がしてます。それこそ、西野さんと話してたのが、西野さん好き嫌いがすごいんですよ。食わず嫌いというか。好きな食べ物とか嫌いな食べ物、食べない食べ物が結構あるんですけど、僕何にもないんですよ。で、それをもって博愛主義だというふうに、ニエさんが言われてたんですけど、まあそうかなっていう。うん。なんていうのかな。まああんまり好まない人のタイプはありますけど、うん。でも、それをもってその人丸ごと存在が嫌だっていうのは、まあないですよ。うん。なんだろう、そう思えないじゃないですか。だって、全部を知ってるわけじゃないし、別に親の仇でもないですし、ってあったときに、うん。いや、さっきの論説委員の方もそうですよ。うん。言論という文脈で厳しく糾弾はしますけど、しましたけど、それ以上個人に対して恨み言うとかは別にないので、うん。ああ、そうなんだな、っていうぐらい。です。まあ、よくも悪くもこだわりがないのかもしれないですね。ざっくりと生きてるんで。ただ、でも好きなものに対してのこだわりはあるかな。それこそ、自分が大事にしてるものに対しては、自分自身に対してよりも、うん、結構、ビビッドに反応しますね。あ、だからですよ。ニュースピックスの内田さんの肩書きに自分の名前を使われたときに、これ絶対許さんっていう風に X で公に批判したのは、あれはもう本当許しがたいと思って。で、だからその後即座にニュースピックスの担当の方と上の人もメールをくださって、謝罪と、ですぐ訂正をしましたというご連絡をいただいてます。まあニュースピックスはきっとそういう風に対応されるだろうなと思ったから、ああいうのをやってるんですよ。あれは毎日趣味だしやらないです。どうせこいつら逃げる、無視するなっていうふうに分かってるから。無駄なことはやらないです、僕。自分の人生大事なんで。ちゃんと反応があるだろうっていうところは、もしくは、それそのものにから反応がなくても、それをやることによって、うん、まあ、悪い言葉を使えば見せしめにできると。うん。よく言えば、他にとって他山の石にできる、なれる。場合は、迷わずそれをやりますね。何の得にもならない無駄なことはしたくないので、それだけ気をつけてます。ね、ニュースピックスはちゃんと対応してくださる会社ですよね。で、実際、その担当者の方は、内田みのりさん、内田さんの方にも、お詫びをしておきますっていうふうにおっしゃってくださったんで、僕の気持ちを汲んで、くださいました。はい。自分の名前を勝手に使うなっていう怒りじゃないです。あれは。違うんですよ。僕が尊敬してる人を下げる表現を使ってるじゃないですか。
僕の名前どうこうじゃなくて、あれ自分の名前じゃなくても、何か内田さんのレピュテーションを下げるような表現をしてたら僕は怒りますよ。うん、でもそれもちゃんと伝わったので、うん、まあ、まともな、まともな会社って言ったらすげえ上から目線ですけど、ちゃんとした人たちなんだなと思って、はい、これからも安心して一緒に仕事をさせてもらえればなと思いました。あ、でもさっきの話は、人間ってそういう、まあ人による程度にはよると思うんですけど、そんなところってあると思いますよ。自分自身のことだったら歯を食いしばって耐えられるけど、自分以外の誰かに対して、何かに対しては、うん、それ以上に、こう、感情が動いてしまって、うん、これはなんか人の、まあ、いいところ、悪く作用することもありますけど、うん、面白い部分だなって、いつも思います。それこそ、うん。親が子に対して持っている愛情みたいな、自己犠牲を厭わないとかって、そういう感情だと思うんですね。自分が我慢してこらえてても、うん、子供に何かいいものを食べさせてあげたいとか、いい暮らしをさせてあげたいみたいな、そういうのって本当不思議ですよね。まあ何か遺伝子がなせる技なのかもしれないですけど、ただそこから派生してそこにとどまらず、結構いろんなものにその感情って応用されるのが人間の面白い部分だなって感じます。皆さんもなんかそういうものはありません？自分自身に対する悪口より、自分が好きな、何でもいいや、なんか推してる人に対する悪口に、めっちゃこう反撃したくなるっていう、すごく不思議な現象ですよ。